はい、ここでは Tears in Heaven のサイドギターの弾き方の紹介をしたいと思います。これを覚えれば、デュオでやることも可能ですので、ぜひ頑張ってものにしてみてください。まずパターンを聴いてみてください。はい、このようなパターンとなっております。それではですね、まず最初の、イントロでやったこのパターン、これから紹介したいと思います。これはですね、実際のメインの人が入れた後ですね、ここから入るパターンです。まず1弦と2弦の5フレット、これを5フレットから7フレットへスライド、そしてまた5フレットへ戻す、そして次、3弦の4フレット、そして2弦の5フレットからそのまま3弦の6フレット、そして2弦の7フレットでスライド、そしてまた戻す、そして最後は2弦と、3弦と2弦の2フレット、そして3弦の4フレット、3弦の5フレット、これは薬指小指を使うといいと思います。これが1 and 2 and 3 and 4 and というパターンで入ります。やってみると 1 and 2 and 3 and 4 and というパターンです。この1弦と2弦の5フレット、これは人差し指制覇してください。そしてこの7フレットへのスライドがとても速いので気を抜かずに、そして同じくスライドで3弦2弦の4、5から6、7へ、そして戻す、で最後は3弦2弦の2フレット、そして3弦2弦の4、5これは体に入れるために、声に出して1 and 2 and 3 and 4 and と、声に出す練習がいいと思います。ではですね、1 and 2 and 3 and 4 and と、僕が声出しますので一緒にやってみましょう。1 and 2 and 3 andもう一度いきます。1 and 2 and 3 and 4 and テンポ上げます。1 and 2 and 3 and 4 and 1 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 and 2 and 3 and これぐらいでできるといいと思います。そして次、これはですね、2弦の、3弦の2フレット、人差し指、そして3弦の3フレット、中指、 C 音符で1 2 3 4、 そして最後は、3弦の1フレットと2弦の3フレットになるので、
人差しと指と薬指、もしくは人差し指と小指がいいと思います。1 2 3 4、そして最後は A に行った時に2弦と3弦の2フレット、これが1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 1 2ときます。そしてこれ1 2というフィルが入ります。これは1 1 2 1 1 2 16分が入ります。1 1 1 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 1 2パターンですね。もう一度行きます。1 1 2 1 1 3 4 1 1 2 3 4 1 1 2。まずポジションを紹介します。4弦の2フレット、そして4弦の4フレット、そして3弦の2フレット、そして3弦の4フレット。ここはハンマリングを使います。そして2弦の2フレットから2弦の3フレット、ここもハンマリング、そしてサニプリング、そして3弦の4フレット、3弦の2フレット、4弦の4フレット、これがというふうに入ります。1 8 2 8 3 8 4 8。ちょっと今のよくなかったね。1 8 2 8 3 8 4 8。これも手だけで弾くことは可能なんですけれども、歌うように弾きたいので、歌いながらやるといいと思います。1 8 2 8 3 8 4 8 1。ちょっと何度かやりましょうか。1 8 2 8 3 8 4 8 1。もう一度いきます。1 8 2 8 3 8 4 8 1。ちょっとテンポ上げましょう。1 8 2 8 3 8 4 8 1。ではですね、最初のからいきましょう。1 8 2 8 3 8 4 8 1 1 8 2 8 3 8 4 8 1となります。もう一度ですね、実際のテンポでやってみましょう。一緒にやってみてください。どうでしょうか。できましたか。それではですね、僕が一回ゆっくりと普通のパートを弾きますので、それにちょっと合わせて皆さんやってみてください。どうでしょうか。しっかり合わせられましたか。では一応最後に通常パターンの速さでやっておきますので、合わせてみてください。1 2 3 4。
はい、それではまず、このイントロのパターンに、1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and というところまで、しっかりと練習して合わせられるようにやってみてください。それでは失礼します。